2023年ホーム開幕を迎えるガンバ大阪。前節は終了間際に PK で追いつかれ勝利を逃すも、随所に新しいガンバスタイルは見せられた勝ち点1。昨シーズンダブルを食らった相手に12年ぶりのホーム開幕勝利をサポーターに届けることができるか。2023明治安田生命 J1 リーグの第2節、パナソニックスタジアム吹田ガンバ大阪対サガン鳥栖のゲームをお届けします。過去の対戦は9勝2分け9敗の全くの五分です。さて、それでは改めてガンバ大阪のフォーメーションをご覧いただきましょう。今日もゴールキーパーは背番号99番の谷です。一方のサガン鳥栖です。こぼれている、シュート、決定的打診になりました。いや、決定的でした ね入ってもおかしくない。最後は原田の右足。ガンバサポーターの前のコーナーキック続きます。これもニアへ抜けてきた。いや、これも寸でのところで外へ出しました、ガンバのディフェンス陣。いや、このコーナーキックからビッグチャンス続いてますね。間で受けた宇佐美です。山見に出します。さあ、そして全速力で中に入ってきますが、山見のシュート、パクイルギよく触りました。いや、これはいいシュートに、いいキーパーのね、セーブありましたし、非常に見応えある局面でしたね。まあ、でもこの山見と岩崎のサイドはカズさん、面白いですね。いや、面白いですね、マッチアップというところは。山見がそのまま蹴るショートコーナーで宇佐美が入れてきます。三浦、こぼれ球、押し込みました。最後は鈴木武蔵。2023年パナソニックスタジアム吹田、ガンバのホームでの初めてのゴールは鈴木武蔵。お、オフサイドですか。オフサイドでゴール取り消しとなりました。本田空地には通りませんでした。宇佐美、裏を狙っていました。鈴木武蔵のシュート、強力でしたが、パグイルギュー、いやー、すごいシュートでしたが、パグイルギュー素晴らしい反応でした。中に小野、カットインして左足でパスを出した。長沼、もう一度西川、最後は谷、運びました西川。細かいステップ、よく進入しましたね、ここ。あ、サポーターも盛り上がります。サポーターの前でトレインから崩して高いボールを入れてきました、ミューリア。そして鈴木、どうだ、今度こそか、鈴木武蔵、今度こそ決めたか。1対0、ガンバ大阪、後半の立ち上がり、セットプレーからサポーターにアピールする鈴木武蔵、煽る宇佐美、喜ぶガンバサポーター、1対0。まあ、今度こそと言わんばかりのね、このしっかりとセカンドボール反応しましたよね。そして藤田、そのまま本田風知は上がっていきます。クロスボール入れる、中に富樫、樺山、さあ仕掛けるか、カットイン、仕掛ける、仕掛ける、抜けてくる、シュート、樺山、見事なゴール、同点、1対1。ボックスの中で仕掛けて奪いました。いや、素晴らしいこの打開でしたね。この力で取りました、サガン鳥栖、樺山。ファーストプレーですかね、ここからの1対1。
まくキックフェイントを生かしながら股抜きからさらに1人でそしてニアへの高めのシュートキックフェイントがここも早かったですね。ここも股抜き冷静ですし1人かわしてからのこのニアへのシュートもらった福田いや面白い裏へのボール富樫トラップしてシュート富樫のゴールサガン鳥栖逆転オフサイドですかねこれはオフサイドフラッグが上がっています。あ手が出てますかね絶妙なアリークロスでしたけどね江川長いボールジェバリジェバリ追いつけばチャンスになるジェバリ中に入った倒れた笛はありません宇佐美のシュートいやよく対応しました山崎いやこの終盤の怒涛の攻撃、非常に楽しいですねこれここで笛を吹きました。コーナーキックの前に笛を吹いてゲームが終わりました。1対1のドロー。ちょっとこれはガンバ側は、これからコーナーキックというところでしたからね。そうですね、ガンバ側としてはもうワンプレーさせてくれよっていうような、抗議でしょうね。ただ山本が蹴ろうという時に、福島主審はもうボールを、取りに行きましたんでね、はい、1対1のドローに終わりました。